いびきを改善しやすい食べ物4選。パートナーのいびきがうるさくて眠れない。自分のいびきで起きてしまう。そのいびき食べ物で改善できるかもしれません。1、蜂蜜。蜂蜜には喉の炎症を抑える効果があります。寝る前にスプーン1杯またはお湯に溶かして飲むのがおすすめです。2、玉ねぎ。玉ねぎは鼻づまりを和らげる効果が期待できます。鼻の通りが良くなることで口呼吸が減りいびきの改善につながります。3、生姜。蜂蜜と同様に喉の炎症を抑える働きがあります。体を温める効果もあるので血行を促進し呼吸を楽にしてくれます。4、魚介類。エビやホタテなどに含まれるグリシンというアミノ酸は睡眠の質を高める効果があります。深い眠りは気道の筋肉の過度な緩みを防ぎいびきの改善につながります。